どうも、お豆三四郎です。キビーン。今日はこちら、ニンニク、バス、生姜、罰ゲーム対決というわけで、今回はこのニンニクと生生姜のこちらを腹に入れて、ペッとやって、どちらがきついのかを対決したいと思います。きつい方をぜひとも皆さん、罰ゲームとかに使ってくださいね。よろしくお願いします。どちらもきついですよね、これは。登場しただけで脳みそが飛び出ちゃいそうですね。気持ちいい気持ちいいです。さあ、というわけでまずはニンニク開けていきましょう。くっせー、すげえな。これが鼻の中に入ると思ったらこれやべえぞ。これはやべえな。頭の毛が全部ピシャピシャピシャッと飛んできそうですね。これはやべえやつ出てきたな。これは生姜の匂いは嗅いでみました。こちらもくっせえはずだ。というわけでニンニクの勝ち。チャンネル登録よろしく。なっちゃってね。これやらずに勝ち負けはないですけど、もしかしたらこちらの方が皮膚へのダメージが多いとかありますからね。じゃあ行ってみましょう。ニンニク生姜対決。いけ厳しいなこれ。よーしスタート。チャンネル登録よろしく。なっちゃってね。ああやばい。両方痛いけど、やっぱりニンニクが勝ち。ニンニクが勝ちです、これは。という、いいのはニンニクですので、皆さんよかったら、でも生姜も痛いな。生姜も痛い。なので、よかったらニンニクでまたゲームやってみてください。さよなら。チャンネル登録よろしく。どうも、渡辺真央です。どうも、お豆三四郎です。キビーン。ようやくここに来ることができましたよ。ついにここまで来たか。来ましたよ、やっと。シュシュシュとかありますからね。じゃあ、行ってみましょう。ニンニク、生姜対決。いけ厳しいな、これ。よーし、スタート。チャンネル登録よろしく。なっちゃってね。どうも、お豆三四郎です。キビーン。今日はこちら、ニンニク、バス、生姜、罰ゲーム対決というわけで、今回はこのニンニクと生生姜のこちらを腹に入れて、ペッとやって、どちらがきついのかを対決したいと思います。きつい方をぜひとも皆さん、罰ゲームとかに使ってくださいね。よろしくお願いします。どちら、やばい。両方痛いけど、やっぱりニンニクが勝ち。ニンニクが勝ちです、これは。という、これきついですよね、これは。登場しただけで脳みそが飛び出ちゃいそうですね。気持ちいいです。さあ、というわけでまずはニンニク開けていきましょう。くっせー、すげえな。これが鼻の中に入ると思ったらこれやべえぞ。これはやべえな。頭の毛が全部ピシャピシャピシャッと飛んできそうですね。これはやべえやつ出てきたな。これは生姜の匂いは嗅いでみました。こちらもくっせえはずだ。というわけでニンニクの勝ち。チャンネル登録よろしく。なっちゃってね。これやらずに勝ち負けはないですけど、もしかしたらこちらの方が皮膚へのダメージが多い。